はようございます。どこにお見えになられたんですか。鎌倉です。鎌倉、うん、大仏様。大仏さんですか。はい、では行ってみましょう。色付け始め、マジで初めて来たわ。すごくない？紅葉と大仏さん。わお、素晴らしい。手合わせて、修学旅行でやっぱ来るんだね。修学旅行でしょ。ちょっと雨でかわいそうね。うん、悩んでるでいいじゃん。綺麗に紅葉してるし。大仏さんからすぐなんやね。あ、本当にこういう綺麗だね。1300円。すごいね。おお、あそこ見て、展望台あるよ。おお、立派な。撮影ダメだ。なんかね。
わあ、綺麗。あ、海見えるじゃん。わあ、素晴らしい。じゃあ、あの山の向こう側が江ノ島だよ。あ、サーフィンやってる。してみます。ショー。撮影禁止です。どこに来た？鎌倉？鎌倉。江ノ電の鎌倉。鎌倉高校前。あ、ここへ行くの。歩いてくる。電車行った。取れた。ああ、念願の鎌倉高校駅前だね。駅前じゃない、鎌倉高校前駅だよ。あれが高校なの？違う違う、今度上の方だよ。まあでもさ、後で駅も行ってみたいね。あ、そうか、ここから乗れへんか。Thank you.
わいいやつやな、かわいいシャルやったな、取れた取れた。最高じゃないですか。ねえ。俺だけテンション上がっとんの。そうみたい。ねえ、逆だ。乗りましょう。
やばくない？買った。干物買った。美味しそうですね。ね。これをこうして。そうだね。さあお土産買ったで帰りましょうか。帰りましょう。帰ろう。あ、ここ山屋さんの。猫。猫まだおるやん。怖い。どうでしたか？楽しかった。今回の旅は楽しかった。楽しかった。まあいい加減帰らんとね、家からたどり着けないからね。そうね。帰りましょう。
入りましょう。はい、借りたくないよ、実は。出ました、出ました。飲もうか。飲むの。何をやってみるんですか。試食を焼いて。試食。食べて。試食。あ、でもいい感じ。どう。うまい。うまい。これ何の魚？赤魚か。赤魚。試食。意味が。自分で焼いて食べる試食。うまい。うん。うまい。美味しい。あんなに食べても。